しなあかんの？ディップ。そんなリップしていいの？ディープディップ。うまいの？美味しいやろ意外と。あまり桃の味が強いわ。あ、でも美味しいやろ。うん、面白い。こっち見て。グッド。新作はどう？バカうまい。これがめっちゃ美味しい。今出てる。おすすめする。ハムエッグ。辛くない？辛くない？うわ、風邪。全然辛くない。なんだこれ。うまい。そう。この後カラオケに行きます。パンケーキ食べたい。うわ、激うま。入る？入らんねんけど。ベリーだと知るかちょろあんなとくませんだけもがくり너와 밥을 먹는다면 고향 깊이